デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。今回は、日本のガジェット修理について詳しく説明します。まず、必要な工具を準備しましょう。ドライバーセット、ピンセット、そしてクリーニング用のブラシが必要です。これらの工具があれば、スムーズに作業を進めることができます。最初に、デバイスの外側を掃除します。ホコリや汚れが内部に入り込むのを防ぐためです。特に接続部分は念入りに掃除しましょう。次に、デバイスのネジを外します。ここで注意が必要なのは、ネジの種類です。異なるネジを使っている場合があるので、どのネジがどこに使われているかを覚えておいてください。ネジを外した後は、カバーを慎重に取り外します。この時、内部に何かが干渉していないか確認してください。もし、これが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。これにより、専門家が直接あなたのデバイスを取りに来てくれます。次に、内部のクリーニングを行います。内部に溜まったホコリやゴミを取り除くことで、デバイスのパフォーマンスが向上します。ピンセットやブラシを使って、慎重に作業を行いましょう。特にファン周りや基板は、ホコリが溜まりやすい部分です。修理の過程で問題が発生した場合も心配しないでください。電話不要、移動不要で、義務のない専門診断を提供しています。これにより、必要な修理内容を事前に把握することができます。すべての部品がきれいになったら、元の状態に戻します。取り外したネジを元の場所に戻し、カバーを閉じます。この際、ネジをしっかりと締めることが重要です。最後に、デバイスを再起動して、正常に動作するか確認します。もし修理前の見積もりが必要な場合は、修理前の見積もり提供を行っていますので、気軽にご相談ください。これにより、費用の心配をせずに修理を進めることができます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。